やるつもりじゃなかったんだけどね。ちょっと時間が少しならできると思ってね、みんなに会いに来ました。今回はね、ちょっと150万人行く前にくしゃみを出せるのかっていうことでね、ちゃんとね用意してきました。ちょっと待ってね。ということでやっていくよ。ちょっとさっきをまずこれをこうにをやる。くしゃみと言われた。くしゃみじゃない、今のくしゃみじゃない、咳ね、咳。これくしゃみを出そうとする気持ちが大事らしいんだよね。こう小よりでずっとこうこのむさぼるよりもはみたいなね気持ちが大事らしいんだよね。はこれ小よりでさ、これどこら辺をさ刺激すればいいのこれ。じゃああれだ、洗濯バサミも使うか。洗濯バサミを使って待ってね。よし、洗濯バサミつけてよし、小よりを出ないんだけど、こんな出ないもんかこりゃ。ちょっと待って、胡椒、ちょっと待って。胡椒をさ、持ってけばいい。胡椒でももったいないから、一振りだけね、一振りだけ使って、これを思い切り吸う。これを思い切り吸う。あ、出た。ちょっと粒が出たから、これでちょっとやってみよう。いい香りだ。これどうすればいいんだろう。これ胡椒ってさ、今ねちょっと10粒ぐらい出てるんだけど、粗挽きだ。これ粗挽きだ。粗挽きしかないから、これダメかもしれない。あ、でもさ、ダメだ、いい香りがするだけだ。ちょっと更新してみる。やばい待って、やばい。待って、みんな登録しないで。ちょっと一回やめて。一回登録しないで。一回登録しないで。出そうだからなんで出そうなの。お願いします。出そうだからやめてください。やった出たよー